なぜだ。やっと終わった。そうだな。だが、これでそうね。ありがとうございました。ありがとう。大切に。調子が良かったみたい。ベルゼリアへ向かうエルヴィンたちは湖のほとりにある小さな砦で夜を明かしていた。このまま何事もなければ、そんな期待を裏切るかのように元帝国軍漂流兵団の
参りや、わかった。バルガス亡き後の炎竜兵団もよし。イメルダはどうしたのだ。レオン様。何？あんたがこの手紙を読む頃には、それに、今の混乱した、そんなわけなんでね。なんということだ。これで帝国の半数ほどが未犯ないしシェリーはいつだ。何か言った？別に。ベルゼリアはまだ遠いの。おいおいだが、のんびりしてもいられまい。そうね。早く魔族の脅威を取り払わないと。待っていたよ。イメルダ将軍。何？あんたたちにちょっと、その割には随分とさすがに年寄り、なんだと。渡せないって言うのなら。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従い、その姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。さて、あんた、何を言って、私に指図す。私は私の好き。好きにしな。私が
力